第15節、1位の大分、2位の山口との対戦。先制点大分、前半の11分です。コーナーキックから馬場のシュート、決して、ね、簡単なシュートではないと思うんですけど、まあ、山口の前に当たってのゴール、非常にいいコースに来ましたよね、はい。まあ、そこはなかなか、ね、入らないところですからね。前半の11分、馬場の今シーズン5得点目、大分が先制点を奪いました。そしてこれが後半の立ち上がりです。小野瀬のドリブル、まあ、やはり得点はこの右サイドからでしたね。小野瀬の仕掛けから、まあ、そのクロスに対して船井が早くこう相手の前に一歩出てね、ボールをすらすような、インで軽くコースを変えるような素晴らしいシュートでしたね。これで勢いに乗りましたよね。畑野坂監督は今の失点を少し悔やんでいるような表情をインタビューで見せてくれました。さあ、そして大分が突き放した場面です。まあ、その6分後でしたけどね、それまでは山口のペースでしたけど、はい、まあ、この得点は非常に大分らしい、全員が前を向いた、2人3人が絡むようなね、素晴らしいゴールだったと思います。そしてここからなんですが、また山口の岸田がね、今日2本ぐらいシュート決定的な外してるんですけどね、はい、まあ、これは最後こぼれを高木が押し込むシーンですけど、はい、まあ、これもいいミドルですよね。あそこしか多分入らないと思いますし、ここのこぼれの反応が一番早かったのが高木でしたね。これで山口が追いつきました。後半の30分、ただこの後もね、何本か決定的なシーンありましたけどね、はい、本当お互いアグレッシブに最後まで戦ったんじゃないでしょうか。